いきましょう。 Z vs SHJ 上がってきてください。1回戦ビートは2試合交代となります。それでは1回戦1試合目、大事なビート聞かせていただきましょう。 DJ チャーカー、DJ、 yeah, yeah. 最高です。皆さん盛り上がり、じゃんけんお願いいたします。それではいきます。先攻 SHJ、 後攻 Z、 発射節3本勝負、レディーファイト。予選調子はどうですか。この日の歓声で浴びに来たぜ。今日は誰にも負ける気がしねえ。調子に来た、ありがとう。先行取らせてくれて、本戦で優勝するやつがひよって高校取るわけねえからよ。いやいや、ぶち上げてんのはお互い様だ。俺も俺でやりたいことがあるからさ。いや、ぶち上げに来たオープニングアクト、初っ端からラストスパート。Yeah! 俺は今この瞬間戦ってるだけさ。今が大切な ING、 命の灯火であげるのろし。のろしをあげてどうする。しょっぺんライブじゃ冷めちまうだろ。そんで ING 進行形、アイドン形問題ね。先までぶん飛ばす、それもてラップでぶちかます。4と8だけの役立たず、ならまとめてコンビ箱ボーイで終わる。役立たずだよ、そうだよ。音楽がなけりゃ光なんか浴びれねえ人間だ。俺は役立たず、これは足からず、喉使って歌ったやたがらず。ああ、間違いね、即興だし、ネタとかじゃないところ俺は見てる。これはバックトゥーザベーシック、最新の一撃で快進撃。快進撃？これが快進撃なんですか。ラストスパート、鼻から終わるつもりのやつに乗れなくて止められるわけねえだろ。てめえの話なんて聞かねえ。じゃあお前がラストスパート抜けるアーケード、こいつがメインターゲット。今日ラストは 100% 超えた、 300%。 メインターゲット十分だよ。ラストスパート、スタミナなんか考えてねえよ。スタミナなんか考えないで何度も立ち上がるあいつらに俺は食らったんだよ。わかんねえのかよ。俺のヒップホップを否定する権利は誰にもねえんだよ。立てる破壊し、自分の正義振りかざすために立ててる中指。終了。ナイスバトル。それでは判定に移ります。先攻 SHJ、 後攻 Z、 勝者 Z。 アドマンボー。それでは次の試合呼び出します。ヤマト、ブッダ上がってきてください。やーわわー、ビートわわわわわ。先攻後攻じゃんけんお願いします。先攻でじゃんけんに勝って先攻ブッダ。それでは2試合目いきたいと思います。先攻ブッダ、後攻ヤマト、発勝戦スタートショー、レディーファイト。昨日池袋サイバーでラップした前面のパイセンが対戦の相手でも容赦なし。 from 大阪市、徐々に上げる気ない人ボーダーライン、はい、よし借りてバスまず入ってく、まるでさしょうがない。ここで負けたら示しが悪い、磨いたライブが名刺代わりやな。じゃあ名刺なんて毎日平日配ってラップばっかやって歯食いしばって、当たり前だろ俺一番目と一緒で決まってる。ギャオの性格はいい、新サイバーシティサイマー叱れ始めてくる準備はいい、一発的なぶち上がり。Yeah, ぶち
上がりテキーラ俺は大阪の街一網打尽道の端一秒先で行き止まりパンチラインでぶっ飛ばす日大橋まで、yeah、欲しくは日本橋とか言いながら一からレクチャーしてやるここまで変わらねえ大人のあなたへ遅かれ早かれ言葉で分からせ Yeah 俺は一匹狼気持ちよくまあ見つけオンザビーのろしどっちが勝ってどちら勝ってるのろし上がってる Yeah 正しながらのし上がってる俺のラップで本能を超えた108明日から上だサブマリン Yo 108作るマスターピースどっちが勝ってるもちろんそうだ俺が勝ってるおめえも分かってるぶっ壊してやるよ固定概念 Yeah しっかりとマスター咲きながら荒探しバカバカしいことしないただの飾り韓国人でもソウル大和魂必要にだろ固定概念固定返しカルフブライミーマイクもったいに俺も大事今日もまうまくはめてくライミーウォーウォーのぜ肩幅に肩変える一発であげるシャドウを追うよりも俺はマイメンシャウトをくれ終了それでは判定に移ります。先行ブッダ後攻ヤマト勝者先行ブッダ。煩悩溝上田んぼ出てきてください。ここでビート変わります。 DJ チャーカー少々いやいやいや DJ チャーカージャンケンお願いします。じゃんけん、はい、ここでいいよ。タコさんのそれでは先行煩悩後攻溝上田んぼ発祥節三本勝レディーファイト。俺のさ、言葉が先になるでしょ変わるぜ、まずはリガルなベラみんなで混ざるぜ、いつらかでしょフロム大阪のリーダルメンボーアイマザビーツダイナマイカモンの MRC 大阪、つまりレップ西の街私たち国家一望だけ大阪から殴り込み、でもこれ予定がお祭りの日でも残念、ここまでだよ煩悩通るからそこ開けな俺はラップと笑いの二足のわらし秘密道具ディーサルウェポン俺が行くまで上に行くだけでしょお前が泣いてた二足のわらしこいつ残らない地獄の中にこっちもこっちも落とす天国じゃなくて地獄の中身からかかれて正常日ただ全員調子がいい平を取ればいいそして遊べない朝までだぞみんなで遊べない記憶の中になかったら俺も魅力残せない天使と悪魔ディーサルウェポン全員がガルゼディーサルウェポン上がれ今日全員はカラス芸人の魂を持っている一度言うスキルは芸人離れ R&D 全員やれラップデモになってからで芸人の話するやつにまだバッカーこいつがマイクにこだわりねえしまたバッグ引っかいて追わない芸人何が先とねえ何乗ってる大阪メンツ東京の地落とす大阪と踊り俺一昨日解散発表したんでどう見ても配信人の俺の方にしか乗らないからねよリスタートディスカッション芸人でもリスタートしてやるぜ煩悩さん俺は愛してるだけども伝えるみたいだせいな肉弾戦車いつになく出るなんだこいつリズミカルテーブ終了。それでは判定に移ります。先行煩悩後攻溝上田んぼ勝者煩悩一言あればどうぞ。すいません、あの解散発表したんですけど引き続き応援してください。よろしくお願いします。いや応援してあげてください。それでは第4試合目移りたいと思います。 MC モグラ VS バース出てきてください。
大丈夫ビート変わらないのでじゃんけんお願いします。それではいきます。先行バース高校 MC も8小節3本勝負レディーファイト。俺のライムの言語を頭すきっと脇役がイキアでなるで主人公スキルの高さライカスヒートお前のことなんかもうスキート俺まだまだ言葉の中音が流れていにいにいにいことだけど俺も上まで上がる今夜はモグラ負けでいいかなさっさとお家に帰れいいかな。よう、陰キャラは影の場所に潜むそれがアンダーグラウンド暗いクラブが実は僕の居場所だったりモスキートか？そう、俺本名長いか？ずとし、は？こいつ負けるわけないからそっとも立っとけよな。 YouTube でマリオのゲーム実況してるやつがアンダーグラウンドとか言ってんじゃねえよ。俺はラップをさ頑張るちゃんとお前ら巻き込むサーカス団長、ね、これが俺のスキルだそうな俺の実力、yeah、お前はすぐやめなブートンよりもお前服がせえな。服稼いやじゃあぶん取るぐらいの覚悟でこっち来いよマジで。そんぐらいの覚悟がないからお前はスケールがちっちゃい。てか煩悩 VS 溝上田んぼなどって同じサイズちっちゃすぎだろマジで。お前も言葉詰め込みすぎなんだよ R ラウンジのこの解釈かよ。確かに俺なら細身の体バース AKA ココリコ田中まるげたお前はドドリアさんか後ろに回って遅いぞナンバー。こういうこともできんなよ俺はドークにやってるライムスキルならボリューム満点今日はオンパレードオールズ完成。よう焦って観客にワーワー言ってるお前は本当に緊張だっせ。よーココリコ田中失笑だんねだろどう考えてお前が低身長俺はこの会場の用心棒飛び込んでこいよ用心棒。終了ナイスバトル。それでは判定に移ります。先行バース高校 MC モグラ勝者 MC モグラ。一つ言いたいことがあってあの全然いいことじゃないですけどあのクルブサーと別れました。神戸に帰ってめちゃくちゃラップします。幸せに生きてくれ幸せに生きてくれ。それでは第5試合目服部半蔵 VS46 出てきてください。道上げてあげてください。ここでビート変わります。 DJ チャーパーナイス DJ。 それでは先攻後攻のじゃんけんお願いいたします。先攻で。それではいきましょう。先攻服部半蔵高校46橋本康三本勝負レディーファイト。俺が勝者大場サボード無事に1回戦調子はどうだ。俺が負けると思っていたらひっくり返しやるから見とけ。早くしなかったかマジで気持ちやりむろ。気持ち悪いならぐったり飛んでこそう調子はどうお前がそう返せないようなフローならばどう、yeah. ライムフローならば危ないライミーひっくり返せないちゃぶ台返し6で落とすクソガキぶっ殺す。シータの2番戦時にはいかねえぞゆっくり音はめましょう。俺これドリコナシナほら1回戦突破しよう俺が KOK までの道に持ってやるぜ。はいはい俺シータの名前全然出してなのに乱れ邪魔したのに言わせてとか言ってるそれだけ
でマジ負けて言うのが分かってる。意識しすぎてな、意識しすぎ。それはなしでバトルしよう。このビートだし俺相手だし、まあその気持ちも分かるけど。敵と麻生美奈けど、このバトルではこれが必要だ。まあ勝ったとしても仕方がねえな。この場所みんなを今からウェイクアップ。ああ目覚めさせに来てるだけ。止まることねえ。確かにシュートより可愛いかもな。服部半蔵より呼んでこいよ風魔の子だろ。終了。それでは判定に移りたいと思います。先攻服部半蔵、後攻46、勝者46。大丈夫服部半蔵。また面白い試合です。次の試合もメイフォー翔一郎上がってきてください。道通してあげて。すごいやん、道を作ってる。海が割れてました。真ん中から来ないんかい。どんな結末が待っていようと俺が通る道だ。文句あるか。みんな大きな拍手。はいはい、イエイエイ。それでは先行方向、ね、お願いします。ここでYeah. それではいきます。先攻メイフォー、後攻翔一郎、発祥です。3本勝負、yeah. レディーファイト。まず MC バトルシーンお騒がせ申し訳ありませんでした。今から翔一郎対メイフォーのビリ決定戦を始めます。三本芝居に感動しない俺の誕生日、なんか誕生祝い翔一郎未だパッとしない。始めようぜド派手なファイト。左手は破壊、右手は再生、破壊と来戦、ヒップホップ来戦、クールゼロとは無限の可能性を秘めてるぜ。Yeah! テストレスプレート、テストステロとセロトニンを間違えた倍増のサラブレットレに割りたくない。あの、今のバス、分からなかった人どれくらいいますか。俺もだから心配無用、翔一郎のバスが理解不能。でもやってそれなの危機感持った方がいいぞ。もうどんなよ一人間、教授も優香も厳しいぜ。クールゼロと滝沢彩香の間を狙ってそうなラッパーに言われる筋合いはねえぜ。分かってんのかこの意味が。テストゼロとセロトニア8回いたラッパーに言われる筋合いねえってことで、そんな声が分かってんのか。は何言ってんお前マジで。女性社員来いや。おい女性社員来いや。おい、こんなやつ呼ぶならビラク精神呼べ。ダム山田のオルチ、正社員と俺仲良し声で。正社員のお呼びじゃねえよ。男だったら一人で戦えよ。仲間チルニーと戦えねえのかよ。よう、そんなんだからヒップホップを TikTok のチープ道具にするなんてやろうか。終了。判定に移ります。終わった勝手に移ります。先攻メイフォー、後攻翔一郎、勝者メイフォー。ありがとうございました。おい終わった後に喋んなよ。なんだ終わってねえからの戦いは。終わってねえからな、終わってねえからな。お前酔っ払ってるって当たり前だろ。
好きなんだよ、ヒップホップがよ。お前負けたからってそこら辺のモブキャラと一緒にすんね。暑くなってからこそクールゼロだけど、寒くなってからクールゼロだけど。ありがとうございます。それでは次の試合移ります。ルイス・アウイス VS シャミス、出てきてください。いや、はは、いやいや、はは、ここでビート、いやいや、ここでビート変わりまーす。いやいや、 DJ チャーカル、ここじゃんけんお願いします。最初はグッじゃんけん、ほい、ここでいやいや、それではいきましょう。先行ルイス・アウビス、後攻シャミス、発祥でサーモンショー、レディーファイト。お互いブラジルの DNA 持てるけど今日本で繋がってる。これはきっと多分何かの縁、もしくは多分正社員にはめられてる。もしかしたら俺ら二人ポルトガル語でラップした方が正社員さん的に面白いのかもしれない。だけどそれは無視、これで日本語ラップしてる。日本人の相手だから俺は日本語でラップして食らわしたいと思う。優勝賞金がファイトマネー、世界エースよりもない神応え。他のラッパーじゃ見せれないスキルを俺も見せに聞いてるだけだから、この娘がって言うだけ。 Yeah yeah yeah、 あんたはパッとしねえ、話の下が転ばってる本性だってお前に譲らねえ。逆にパッとしねえよ、ちゃんとしてシャミス君、あんたが言ってるのはファイトマネーかもしんねえ、だけどこいつの方がないぜ神応え。やったのは早口のフローとでかい態度だけ、だから仕方ねえぜ、しかばねえ。幸せになるために美幅ペインも理解して奪いに行くぜ。俺の名前 L 言う合図覚えて帰れ、それだけシャミスなんか用はねえ。いやいや、今見ている景色も終わった、ではないけどもう満タン、チクチク動く時計の針に合わせて目が回る論外。こういうスキルを見せることができないランパー、早口だけとか言ってるけどマジでくだらねえ。だけどやっぱりビートに乗っかるときなぜか急ぎ足、あい早くにフローしてるのもディスったのに、結局それ繰り返してるだけの男。仕方ねえよ、リズム乗って3番俺は踊れないが、それでもやってみたら、こういう言葉のはみ方できないやつが結局くだらんで、俺だって別に早口フローぐらいはできるぜ。いろんな乗せ方あっていい、早口だけじゃねえ、ビートのアプローチだって、だってこういうビート見たら乗りたくなっちゃうのは血のせいだぜ。わかってるだろ、正社員さんにはめられたとかはめられてないとか関係ないから、誰が相手でもこの場所でラップできなきゃラッパーとして終わりだぜ。終了。それでは判定に移ります。先攻ルイス・アウビス、後攻シャミス、勝者シャミスになります。オブリガード、ジナールジナール、センキュー。それでは1回戦最後の試合になります。竹泉イエラーゴート出てきてください。ビート変わりませんので、じゃんけんお願いいたします。竹くん、それでは、先攻ビエラゴー、後攻竹井、発祥戦三本勝負、レディーファイト。走り出してく、僕からマジの体、お前の心臓からってマジ俺に
取り込んでいくお前の内側も手を離れ種を植えてゆく気が育つ気が育つ俺が水をやすくパンプ腕でゆくお前の頭がペットレンストルマクトリステントフォーオブダペットゲントやっぱここは二人のダブルデートメトメトベトベトのフロー今こんな砂でロードを駆け巡ろうハダンハダンとりあえずほどほどに人に遊ぶこと俺ら二人のダブルデートでも懐の中隠すセッションが生まれてゆくあれの気は頭の中ほど踏んでるだんだんと色取り上げてくあマジで止まらなくいに頭の中前ら洗脳していくあ気持ちいいあなたのラブ俺好きマジかっこいいから俺も上に上がるレベルハッ俺に声上げてみせしたら超よくぐっすりぐっすりループに入るぜ俺のこの声が夢に出るかもねループセッションでベッド結構ヤバこのプロカメラ目線カメラ目線やっぱ俺はカメラの兄貴で俺のラップとライブもさっき見たでしょ全員覚えて帰りなだけど眠っちゃリスが出ない俺のラップバン眠らせない今日一日へあテストステロンドンパミン全部ドバドバ弾き出したギャンブルみたいだ俺は人生をかけてると言えるよ俺も人生はかけてるタイプだからこのライブスタイルダイブ You know that これは大博打俺去年返したぜ奨学金どうなるし降格金俺の言葉嫉妬今どこでビルド合わせ I don't care I don't fit とりあえず俺がこの場リード終了それでは判定に移ります先攻イエラゴート後攻滝泉勝者イエラゴートとなります滝君何かあったらアルバム出たんでチェックよろしくチェックお願いしますそれでは2回戦始める準備できてますかそれでは呼び込みます Z vs リョウ出てきてくださいリョウ2回戦からビートは1試合交代となりますビートまず聞きましょう DJ クルハそれではじゃんけんお願いします。楽しい。はい、これでしょ。ここで。いけるよ。それではいきましょう。先行 Z、後攻両、発祥戦スリーダウン。レディーファイト。俺は売れてねえだから歌ってる曲に書いても書ききれない思いがあるんだよ iCloud を見上げても飽きてんこだからステージでやるぜやりてえことああ間違いねえ俺は全力でやるのが武器だと思ってるだから俺は込めていく発祥ステージに命燃えていく俺の情熱にお前1回戦目でラストスパートとか言ってて優勝する気ねえんだよラストスパート普段の感動心打ち抜くぜルパンザサードやべえ言葉を吐きに来てんだよ見るアコクラス踊るアコゲストのバトラーだけやと思うなよ全力がガストが定義お前は客の方向いてルパンザサード俺がやってんのはやりたいことお前が言ってることがよれてるって俺は言ってんのああアニメの話して客に向いて触れたいだけだろよ触れたいだけならお前はメディア見つけろ俺の時代だぜ目に焼き付けろあは俺はラッパーやるべきことがあんだような映画終わりにまるでエンディングテーマ優勝こそが最強のテーマ俺はそれになりに来てんだよ分かってえならばお前は撃破言ってやるぜ大事なのは 99% プラス 1% のメディアエンディングなんかいらねえよ俺はやりてアニメや漫画の話なんかしんねえよお前が情熱でジャンプ系俺はチャンピオン狙ってんだよ分かんねえのか俺が言ってることは適当な人間に言われたって俺は動かねえ俺は大人の手のひらで踊らねえ一途な思いは地図に乗らないいやでもそれだとしても地図に乗らないものを俺たちは作ってんだろうがだからこそ言葉を貸す兄弟家族名を轟かせるぜ東西南北
俺はそれをやってんだ。だからお前のことも愛してるって言わせてくれよ。だから前面俺の優勝ってやつを最前列で見といてくれよ。終了。それでは判定に移ります。先攻ジェット、後攻リョウ、勝者リョウです。いや、俺みたいなやつチャンス少ないんで優勝マジでしたかったんですけど、昨日 EP 上げたんでサブスクに上がってるんで、よかったら聞いてください。今日物販でも EP 何枚か持ってきてて、趣味でステッカーも作ったんで300円で売ってるんで、よかったら買ってください。あと黒崎は司会が上手いんじゃなくてラップが上手いから覚えとけよ。おそっす。それは2試合目、伊達めぎり VS ブッダ出てきてください。ビート先に、ビートはこちら。それではじゃんけんお願いします。先行じゃんけん先行。それでは行きましょう。先攻ブタ、後攻ヒアメギ、8小節3ターン、レディーファイト。勝利つかむためにしっかりラップも精神も闘技すます。突如現れた当日枠、伊達右にここで早期収穫。かかりながら楽しくやっていきたい。最近何してんすかって気になるけれども、フラッと現れる40代手前のおっさん。最近何してんのか、お母さんにありがとうって思ってんぜ。今日はみんなに言おうぜ、お母さんありがとう、もう一回ありがとう、ありがとう、お母さん。さっき予選で全部同じことをやってた母の再放送ぶち上がってくれない状況。母の日やったら昔あげてた肩叩きで、なんでめぎりとまだまだしてえけど、俺強すぎて肩叩いて。何回言ってもいいからね。お母さんにありがとうって50回全回言ったらイエーイ。肩叩きて40歳になってもやっぱヒップホップがラッパーで成り上がりじゃー。同じ日にお客さんに何回も同じこと言うよりも、お母さんには365日毎日言うことが大事だろ。いや、そうやってお客を騙してるお前に何ができんの。今日税込み罰金110元、後ろにバッキンガム級で、ごめんなさい、バッキンガム級でってどっから出てきたんですか。東京タワーじゃない、そういうことじゃない、東京じゃないんじゃない。タルシモーゼ、アルランジ、俺のホーム箱だよ。みんなで今日は遊んでこうぜ。終了。判定に移ります。先攻ブッダ、後攻伊達めぎり。おお、変な割り方してる。いきます、もう一回いきます。先攻ブッダ、後攻伊達めぎり、勝者ブッダです。40前なんですよ、38歳なんですよ、今年9なんですよ。R ランジ7階で BAB パーティーっていうイベント第1木曜日にやってるんで、よかったら遊び来てください。ありがとうございました。イエーオ、 MC バトルからライブ DJ タイムはみんな楽しんでいきましょう。マヤ VS ボンノ出てきてください。はいはい、ここでまたビート変わります。 DJ クレハ、はい、ナイス DJ。 それではじゃんけんお願いいたします。ここ、はい、それではいきましょう。先攻マヤ、後攻ボンド、発祥です三本勝負、レディーファイト。遠い町山形から来た
つぶるのはもう飽きた。東京の市でやってる MC 全員こうぶち食いに来た。ねえ、やりたいこと何？俺は全員誰も知らないアウェイスの空気に変えてきた。一撃でホームレー MC だ今。俺のこと知らん時から俺が打ち上げたから今ここに来た。こいつが言ってる山形県民、俺がさもちろん肌から天然に行くような感覚でまずはさビートに乗っていて、お前ら全員調子がいい。俺このスキルだけで勝負はできた。いい踏んで意外と上がんなかったらフローに逃げるんですね。あ、適当なライブでいい踏むタイプ、何言ってんのか自分感分。ねえ、かっこいいそれ、俺は分からん、お前の分からん。いえ、傷口に貼るぜバンドエイド、このデブ何がかっこいいの。はいはい、こいつバンドエイド、俺にだけしかとバックバッドエンド。はい、よ、ライブとフロー使い寄せるからバンディーズがフューチャーエンターじゃんぜ。分かってねー山形、分かってねー。アイバレペゼンタビー素材だ MYC、 このコレクス使って攻撃開始。いや、沸騰のことをディスって自分がかっこいいって逆に言えるかよ。あ、沸騰してるこの感情、ヒップホップはこいつじゃないと。あ、勘違いしてるのは全員そう。いや、俺はラップのおかげ、ヒップホップに出会って俺は変わった。憧れたラップはこれじゃなかった。一つ言っとくわ、モグラみたいなやつがと、ベイホーみたいなやつが、俺みたいなやつがおって、お前みたいな数がかっこいいやつがおるからヒップホップは面白いと思うやろうかやろ。当たり前やねん、全員を肯定した上で俺がてっぺんまで上がるって。あのボンド、テキュラ、ホンボイケてるラッパー、調子だぞ。終了。それでは判定に移ります。先攻マヤ、高校煩悩、勝者煩悩になります。ありがとうございます。今後も精進するんでぜひ声かけてください。お酒飲みましょう。ありがとうございます。大きな拍手お願いします。モグラ AIT 出てきてください。通してあげてくださいね。それではこの試合にふさわしいビート DJ クレハお願いします。先攻後攻お願いいたします。先攻でじゃんけんに勝って先攻。先行 AIT 高校僕ら発祥節スリーターン Ready? ファイ。あれれ、前回のネオジェネでブートに遅刻どうのこうの言ってたのに、今日の大事な戦国のイベントで遅刻しちゃってるの誰かな。あれれ、先週末の発言が自分のブーメランになっちゃってますけど、うまく弁解できるんですか。よう、弁解の前に審査員さんに連絡済み、これ社会人の基本です。つまり事前連絡、バトルは遅れない、お前は俺にエールを送れない。ろくでなしのお前、全く俺は負ける気ない。よう、ビートはラッパがありや、待ったなしだ。あ、このバトルやっぱ勝ちだ。いや確かに、いや連絡すればいいっていうのが大人の考えなんですね。だってお前はただのお遊び、バトルシーンが生んじゃった土台ゴミ。お疲れ様です。一生その位置でやってくださいよ。いやイケメンで有名企業でバトル片手間じゃ笑わせねえんじゃねえよバーカ。よう、全然バトルは片手間じゃねえ、それは証明してるぜ。バトルで一回も手は抜かねえ、音源も手は抜かねえ、マリオカートも手は抜かねえ、全部で手を抜かねえ。お前の方が抜けてるよ粗大ゴミ。お前の方がゴミみたいな服着てんじゃねえかこいつ。ゴミ箱から拾ったからこれ破けてんだろ、あかわいそう。いや当たり前だぜ。何が当たり前なのか俺正直今よくわかんねえけど、いや正直言わせてもらうところがいっぱいあるぜ。いやこの人のマリオカート見たことあるけど音源聞いた人どこにいますか。 お疲れ様です。お前はさ犬だけ踏んでも、いや差がついたらムカデと今。オッケー、下がれてる。それは正直そう、ゼロゼロ世代の落ちこぼれ、そっからもよじ登れる。この本気モードで俺は誰も聞いてないとこからもよじ登れる、這い上がる。てかお前の土俵に乗ってやるよ、顔面ザキヤマ装置で声はアナトミアになろうとしてたけど、ただひそんなカス。お前は俺天性のもの借りてない前提の教養。終了。やばい
判定に移ります。先攻 AIT、 後攻 MC モグラ、勝者 MC モグラ。いや、ちょっといいですか、マジ自分事なんですけど、ちょっと最後の3バース目とか、なんかさっきスマホ見たら、なんか両親からなんか20件くらい着信来てて、なんか部活サボったことバレちゃってでも、いや一番好きなことあったら親の選手とか全部振り切っていいって思ってる人どれぐらいいますか。はい、次 AIT 見たいって人どれぐらいいますか。手挙げて手挙げて、はいはい、少ねえなまた次も予選上がりたいと思います。 AIT でした、ありがとうございました。ありがとうございました。三月46出てきてください。ビート変わります。 DJ クレバー、高校じゃんけんお願いいたします。ここでそれでは行きましょう。先攻46、高校みつき、ファッション説スリータウン、レディーファイト。もう静けさから始めていくこの場所、調子ならばマジどう。 Are you ready? ゴスティックビーツアメリカンベビー、気持ちよく乗せることができるかどうかの話、これは早口対決じゃねえ、逆寄せてグルーブバトルダンス。手だけど人生かけてここに立ってる、革命は己の内側から全身からこぼれその力、ぶっ放しに来て俺のバイブスに飲まれんね、お前いつまでその地でくすぶってんだ、一瞬でこぼる気、いつまでその地でくすぶってんだって、それが嫌だからここに来てんだ。理解できねえやつならポコ、まずみんなに向けようまなポコ、楽しみたいだけここにいるお前もそうだろ、セッション、お前がまずセンスならレース、絶対なれない革命軍、革命軍、俺がそれを腰に来た中止家とショッタラビューティカ、楽しみに来てることは前提だけど、そいつも食って上行くぜ、俺だってその先頭にいる、あんたはここでいつまでもくすぶってる、無事にフレッシュでいけいけな、俺が一気に奪っていくぜ、一気に覚えてないからこういう現状になってんじゃない、付き合ってフローとグルーブ使い方が足りねえならバイブスかます、いくぜ、ウェッ、無理やりではねえ、パワーバイブスが足りてねえ、いや本物のディスではねえけど、もっと無理なこと言わねえでかわしてくれ、最後になった瞬間にだったか、目が金髪的だし、やっと俺のことを向いてくれたら、ずっと俺もお前の髪元を見ていたよ、そろそろ誰の勝ちにしてきた、そういうやつも食いに来てるさ、次のメイフォーに4回あんだ、物販でチェキ笑わせんなおかま。終了、それでは判定に移ります。先攻46、高校みつき、カイン君来てください。よいしょ、みつき、それでは行きます。先攻46、高校みつき、勝者先攻46、ありがとうございます。ちょっと次のブロック目入れやつに用があったんで絶対勝ちたかったんですけど、悔しい結果になりました。来月もこういうイベントあったら俺来るし、その時は CD も焼いて持ってくるんで、みんなに無料で配ろうと思ってるんで待っててください。ありがとうございました。いや、みつきに大きな拍手お願いします。青メイフォー出てきてください。青ちゃん打ち明けてあげてください。
早速翔一郎のサンプリング。それではこの試合の優しいビート DJ クレハお願いします。いや、先攻後攻、じゃんけんお願いします。最初はグー、じゃんけんパー。お前高校か、いいよ。ちょっと待って、レイコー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 。それではいきましょう、先攻メイフォー、高校青、発祥戦スリーダウン、レディーファイト。クレハが流したデビルズさん、俺は優勝、今夜手にする番だぜ。つまりこのステージ飛び立つさ、後で物販で敵取りますかとか言っちゃう。ピアフと行きたいレイジーハンス、通った方がいい精神科、憧れてもなれない芸人か。ごめんなさい、マーチに興味がない。私戦国の若手枠、こいつピラフの鎧役。今日は私のかませ犬、いや手が痛いんですけど、かっこよくない。取ってねえわ。はい、お前よりもかませます。つまり天の神様でアマテラスっつって、俺は今日即興でやるぜとか言うと、なんかいつも即興じゃないとか言われるけど、即興のセンスは想像を絶するぞ。即興のセンスはそこをセンス、即興で勇気持って行動してる、即行動、それがマイク持つ理由。てかマジで無理、ゼナフリーとか言ってるけど、やっぱ女みたいなラッパマジで無理。それ3バース目まで持つのかって聞きたくなる。はい、懐空いてるし、俺の方がマジで無理。はい、つまりまあ言ったら相思相愛みたいな存在、でも俺からしたらお前は遠い存在。あ、逆だった。近くで見たら塗り固めてるファンデーション、いやきっとマイク持つ不安でしょ。分かってる分かってる、いやでも私すっぴんでこの完成度、私の方が言うよ。それでは判定に移りたいと思います。先攻メイフォー、後攻青、勝者メイフォーになります。ありがとう。後でチェキ取りますか。大丈夫です。はい、大丈夫です、大丈夫です。なんか一言、今おいくつですか。今16です。そう、昨日誕生日で、そう16になりました。そう、天に藍色の愛って書いて青っていう名前で活動してるんで、ぜひよかったらチェックしてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ぜひね、これからにチェックしてあげてください。かわいい、かわいい。 OB VS シャミス出てきてください。それではビート DJ クレハお願いします。Strong, 今ある自分を見つめ Ready Go な、悪魔のささやきかき消し Murder、 忙しい日々から抜け出すどうだ、 Meditate するために化けす。ナイス DJ。 それでは先攻後攻じゃんけんお願いします。それではいきましょう、先攻シャミス、高校 OB、 発祥戦スリーターン、 Ready Fight。 どんな見た目のどんなやつだってステージの上でかませる、それを証明するだけ、俺はいらないよそのローペーパー、どんな現場でも少年バー。 それを証明するだけ、何もなかった少年が今じゃ同世代全員を背負ってんだ、それを見せるつけんだ。
若手の中で頭抜け上の上目指してる俺、こいつがバカにしたぞ、ローペーパー、ここが少年場、俺からしたらこいつまだ少年だ。ああ分かるから俺の言ってること、ああまだバトル出てる数少ないけど、ああここら辺で言うのはダサかった、だからそうだ俺はそれを言い訳にせずお前とバトルする。ああよく YouTube で見てる、ここで勝ったら俺の名が上がるって話だろ、みんな上がってけ。ああお前も勝てるかもね、かませたら。でも俺からしてみたらこんなやつは片手間さ、俺がマイクで見せる離れ技、じゃあ逆に一言黙れバカ。いや YouTube 画面越し思い切り来てくださいって自分から言った、だから俺はどんな相手でも目と目見てここでやり合うことができる、あんたももっとバチバチにやってこいや。いやそうだぜ、そこまで来たら俺もバチバチに火花散らすだけだ、まるでここはヤンキー漫画か知らないけど今何ページ目か、あ分かるか、お前はそう今日踏むんだジレンマ、俺は地雷のように登場して爆発させる、お前の足元が上がって空に飛んでく、あーどこ行っちゃったチャミス、俺の前じゃ逃すんだよ今日チャンス。俺が空に飛んでく、いや未だに地に足つけてどんな現場でもぶちかますのが俺だぜ。ねえまあパンチは使わないから違うよヤンキー漫画、ラップ聞いてみたらパンピーだった。ねえ見た目だけじゃね、ティワナチラシバチバチ、俺もやりたいで確かに買って、お前がヒップホップあるとすれなら俺はラッパー、いや違うその先のアーティストだった。いやマジで最高だぜここに来れて、いやチャミスから言葉をもらって食らってるぜ、いや最後は俺はバトルじゃねえ、今日来たことを話したいだけ、マイク握って、ああ初めて来たがお前らマジであったけ、ヒップホップを感じたからもっと高え壁登れ、ああこれからだろ人生、お前ら一人一人にライフがある、お前もっと頑張ってけ。終了、いい試合。それでは判定に移りたいと思います。先行シャミス、後攻 OB、 勝者シャミスになります。ちょっと僕基本的には音源活動してるんですけど、まあこれバトルに出るのはこうやって足を組むのは2回目で、まあ1回3ヶ月前ぐらいに静岡の方にちょっと一人で行って挑戦したんですけど、まあ1回攻めが2回の攻めで負けちゃって、でまたそこで久しぶりにここに来て、で、まあ、こうやってバトルして、なんかすごいほらね、なんかみんな一人一人なんか上がったりなんかちょっとぶっ飛んでるところも好きだし、なんかこの本当にヒップホップを感じて、まあこれから俺もね音源活動とか、まあ、またバトルにやってくるかもしれないけど、ちょっと僕ちょっとオース・ブライアンって言うんで名前ちょっとチェック、よかったらチェックしてください、ありがとうございました。では皆さんチェックしてあげてください。それでは2回戦ラストの試合となります。ロッテンフォロー、イエラコートを出てきてください。チェアチェア、この二人にふさわしいビート、DJ クレハお願いします。それでは先行方向じゃんけんお願いします。ここで、それではいきましょう、2回戦ラスト、先攻ロッテンフォロー、後攻イエラゴート、8小節3ターン、俺即興でいいから、ね、レディーファイト。中に何どうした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 、ユーマロー、もしくは俺がイエラゴーじゃないぜ、俺はぶち上げる藤山風が顔、ここから上がっていく言葉足りまえ、急に俺にプレッシャー上げてきたよ、ええわ俺がマイプレッシャー、マイク使ったわ、センターそこにまくるでこいつ勝っちゃう、ねえねえ即興でできないとか言えば何を言うかと思えば、いつもの良さいつもの良さ、はい、なくなったら分かりますか、全員同じだよ、はい、ザコザコザコ端から見てほら、ザコザコ考えてる頭の中、俺は生きてるだけですげえ絵を埋めんだぜ、サルバドールダギ曲がらなくてもプロはする、そうやって全員をザコザコザコ言ってるけど俺は全くバカにしない、だって俺らも昔同じ立ち位置に
言われてきた側なんじゃないですか。いやバカにするようになっちゃったらさ、いやかっこよくても人間性の割りじゃんぜ。生かしたセッションがしたかったのに、くだらねえ論破聞く口はどうだ。じゃあどんな音楽があってもいいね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 ばっかだったな。あこの業界は衰退する、お前負けて早く衰退です。ああくだらねえくだらねえ。じゃあ俺は先輩にダセダセ言われてここまで来たんだけど、調子どう？だいぶぬるい環境にいるんですね。いや、結構冷たいぜ。そんでもって俺は結構あったかいぜ。いや、まるで氷を溶かすようじゃなくて全部蒸発させるクワの黒のレッスよ。あれからここベスト尽くしてるだけの結晶、努力の結晶とかどうでもええよ。俺に勝って早く衰退っす。別に俺が勝っても負けてから吸えます。でもでも味が変わるんすよ。だから大きく食べたそれだけだ。ああ吸ってパッと入るとかは問題外、まるでペプクールな氷の上でオンファイヤー。上げる上げるトラック決めをなくて出す、俺は俺のまんま君は君のまんま、それがいいね。だけど俺はレベル上げる、そして上に Yeah アイリー君のライブ見た人まだまだ足りねえんだ俺ら。終了。それでは判定に移ります。先攻ローテンフォロー、後攻イエラゴート、勝者イエラゴートです。なんか思ったのとちょっと違った感じなんですけど、まあバトル以外も音楽音源作ってます。結構いい感じなんで刺さる人マジでめっちゃ好きだと思います。聞いてみてください、1回入れて。ありがとうございました。めっちゃ楽しかったです。イエーイ、ロテフォローの音源聞いてみてください。1試合目いきたいと思います。リョウ VS ブッダ出てきてください。ここからの DJ は DJ チャーカー。こちらの試合にふさわしいビートお願いします。DJ テンション皆さん落ちてませんか、テンション落ちてませんか。最後まで最高最高、そのテンションでいきましょう。先行ブッダ後攻リョウ、8小節3ターン、レディーファイト。地元のラッパーほとんどやめていった、だから少しだけあの頃にステージの時間を巻き戻し、もう一度大阪の町おこし、地に来たぜ俺たち。イエーリョウくん、ライブなら奇想天外、対してこいつは既存で想定内だな。こいつがどんだけ機械みたいな陰を並べても格の耳は騙せねえや。 AI に代わる代表例、俺予選通過者の大本命だぜ。残ってんのは俺しかいねえんだよ。おめえがやべえのも知ってる、クラッシュの言葉を借りるで、町おこしじゃねえんだよ、町残しなんだよ。本当にこいつが大本命よ、被害は抑える最小限とか言ってく。イエー、量はうまいけどラップも服装もノーマルタイプだな。イエー、俺は大阪ローカルライン培いながらやってく。母の日やけど俺は両親に感謝、俺のライムで両親だった。結局そういう俺専用みたいなライムが光ってねえから客が分かねえんだよ。ぶち上げてやるよ、俺はノーマル型、爪も出しちゃうノーマルタッパー。もちろん今日は本気でやってんだ、適当なラップすんじゃねえよ。おめえも大阪で培ってきたものがあんならフットが見えるラップってやつをかましてくれ。イエー、ノーアルタカ、ノーマル型、ノーアルサワとかなし、答えはいつだってシンプルで、イークムテクひっくるめる上のシックスセンス見せて。そういうバイブスで客心に誘導するのがかっこいいんすかね。俺が持ってる夢あんたよりも何倍もピックつける受け継ぐ DNA。 いや、その DNA OST のやつはちゃんと持ってるから俺は大丈夫。
いっぱいやりてえことがある中、俺はガチで言葉をちゃんと詰めてんだよ。それが3年、お前大阪からやり直してこい。終了。それでは判定に移ります。先攻ブッダ、後攻リョウ、勝者リョウです。5月25日にひふみや20周年の無料イベントをサンホールっていうところでやるんですけど、僕もライブするんでよかったら見に来てください。ありがとうございました。大きな拍手お願いします。煩悩もぐら出てきてください。ビートは1試合交代になります。それでは DJ ジャカお願いします。それでは先攻後攻ジャンケンお願いします。それでは行きたいと思います。先攻モグラ、後攻ボンド、8小節3ダウン、レディーファイト。でっかいでっかい、とにかくそれ俺でっかいしない、必ずバース運ぶぜ、巨大真っ黒クロスケ。マジ猫バス乗ったら猫バスの猫も死んじゃうってか、もう穴開いちゃうくらい、そんくらいでかいやつをぶっ倒す。人間出て戦士出まーす、分かってねえやつママファッカー、キーボーイとヒップホップだからよ、デブがかっけえ文化だったよ。分かってねえ、お前もかっこいいこと知ってるけど最高だよ、低空飛行よりもさ、レベルビート、お前しとくゲーム実況。低空飛行、飛行すらできない地面の中から来ました。そんないじめるすごく M、 嫌い動くデブ。ヒップホップでっかいやつかっこいいの分かるんだけど、こうやってずっしりやってるでかいのかっこいいの、動くデブが僕すっごい大嫌い。確かに俺超動くデブ、何呼ばれてもさノープロブレム。あ、当たり前だせ、俺は一番叩き上げ You know say、 まずはさ動く当たり前とよう気がっている。まずまずこれで凄みが増す、端から端に動き回る。ノープロブレム、でもそれも小学生からやり直してください。ほんと動くところで本当に観客がスーンと分かる、静まるところを僕見逃してない、つまり会場シーンとなったらダイソーじいさんとかみたいに打ち抜くみたいなもん、つまりはガン上もぶた詰まっちゃって、こいつめっちゃ噛んだ、かわいいかわいいレッサーパンダ、今日目の前の煩悩君の前、こいつは君か小動物スピン。終了。それでは判定に移りたいと思います。先攻モグラ、後攻ボンノウ、勝者ボンノウになります。どうもありがとうございました。またよろしくお願いします。メイフォー VS46 出てきてください。この試合にふさわしいビート DJ チャカお願いします。今ので8ですよね。今ので8勝ですのでお願いいたします。先攻後攻じゃんけんお願いします。それではいきましょう。先攻メイフォー、後攻ヨーロッパ、8勝です。3ダウン、レディーファイト。おい、もう無理やってこのビート。
まりビートで踊るぜビンババボン言うて俺も即興でかませるってことしっかり人の上で合ってるから間違えないぜ、hey!つまり恥じらいなしで、お前46と俺は弾けたいぜ。 Yeah, green bum bum, green bum bum じゃなくてこのビートだったらまディリケートけどボールフレームなどの折り込んだしなんか孫ごにいる、Yeah, 確かにお前も俺に勝てる気がないかもしれないけれども次世代のスキルここで見せたいよな。音をはめながらも遊び出すだけだから分かるやつならば向こうに言えるから、俺一人のショーケースです、みんな楽しんでってください。 Yeah, yeah.もうクリーピーね、だけど俺はそりゃフリースタイルピンチか、あもう無理無理無理、もう助けて助けてくださいもうねえもうねえマジで俺は敵飛ばすだけでつまり蹴り飛ばす、俺が赤髪だから街を歩け目に留まる、yeah. yeah. つまりそうだピンケンでもいい事件じゃない、ちょいちょいお前らメイフォー下っちゃってからマジでかわいそうになってくるから、お前らメイフォーのバスケを巻いてやれよって話だってほらもうかわいそうになって座り込んじゃってしがみ込んじゃってみんな見えない状態になってるから、俺またこの場じゃ退屈で二人かましていくだけなら、ついてこれるやつこの場にいるから、どうかどうかどうか、どうか線に火ついたまま茶化していくだけ、茶化してるわけじゃねえか後ろに茶化引きえってよ、おい、おいちょっともう、ポケお前が46、ポンコツ、まだ遊べるハイスタイルただのでもバイバイ、わかるぜ、ちょっとどうしよっかなこれ本当に、ちょっとおいありがとういや、お前らこれ見ただろ、さっきのサブ君大リーグのライブ見てたがいきなり呼ばれてもぶちかませるんでフリースタイルは、ネタ仕込まねえとここ上げられねえようなやつにベスト8は似合いませんから、理解できるかどうかごめんね、こんなフルボッコにしちゃってまして、だけど仕方ねえ、いやまずは見さらせ、気づいた時にはメイフォーバトル終わりしかばね、終了、それでは判定に移りたいと思います。先攻メイフォー、後攻ヨロク、勝者46です。割れんばかり湧いてるね、ちょっとマジで戦後ゲームシバトルさん乗せないでください待って、ちょっとどうしようこれ言うと、ちょっと、マジか、優勝したかったんですよ、くっそー悔しい、ちょっと俺が下手だったな、はい、ちょっと頑張ります。じゃあ TikTok もフォローしてほしいんですけど、ちょっと YouTube 始めたんで YouTube もフォローしてください、ありがとうございました。いやー、メインフォロー YouTube フォローしてあげてください。シャミス VS イエラゴートを出てきてください。ビート聴きましょう、 DJ チャーカー。ナイス DJ。 それでは先攻後攻じゃんけんお願いいたします。ここへ、それでは行きましょう、前後シャミス、後攻イエラゴーグ、8小節スリーターン、レディーファイト。バズるための大学じゃなくて自分が言いたいことを言うのが俺だ、バトルなら何でもいいと思ってた楽器のケツを叩いたのはあんただった、見たくない過去それもあるけどステージの上で俺は全てさらけ出して、俺はミスを積み重ねやっと気づけたんだ仲間の支え、最高だね俺と即興でやり合う気持ち持ってくれてありがとうだね、もう止まらね、もう動的に状況を狂わせ、ウェイラバグ体は感覚の裏はゼッゼロ、前の後ろ何があるか俺は俺のままテーストのボール、間違いない俺も即興でやりたい、それで楽しい成長が生み出せるからネタ仕込んだ夜もあったけど
の即興で黒は沸かす高くがマジで楽しかまだまだやめられないからこんな諦め見せられたこれも止まれねえ文書かなんか文書かなんかずっと言ったかなんか言ったかなんか想像力の花か道徳の花かもう俺だけの花が咲いてるよ朝からばお前らが見てる夢と同期して共鳴していく俺の夜お前もそうだと信じてる俺は夜になると闇がちそういうやついっぱいいるけど俺が見てる夢を現実が越すまでは俺やめられねえからマジそんな毎日俺も弱さをいっぱい持ってるだけど今の自分の唯一の強さは弱さと向き合えるそれだけ弱さも大事強さも大事そして握っている MIC そう弱さも大事その分俺は強さマイノメリのマイノリティ知識そして感覚フロアだけは揺らしていくだけどそれでは足りない感覚はお前の日頃に繋いだメッセージ終了それでは判定に移ります先攻シャミス後攻イエラコート勝者シャミスになりますボンノ出てきてくださいわ準決勝も変わらず8小節3本なんですがここからビートが DJ チャカと DJ クレハの選択制になりますそれではまず DJ クレハお願いしますナイス DJ それではもう一つ DJ チャカお願いします DJ それでは先攻方向じゃんけんお願いいたします最初はグーじゃんけんはいはいこうでしょはいこうでしょいいよここいやすいませんそれでは先攻の煩悩さんこちらのビートどちらを選択しますか、2本目もらっていいですか2本目 DJ チャーカーお願いしますそれでは準決勝第1試合先攻煩悩後攻両8小節3ターンレディーファイト最高の大阪勢対決お前ら全員もっと盛り上がれ俺たちはイケて終わったりょうくん愛込めてさマザーファッカー俺がまずまさ見せる俺がさ言葉で言ってやる守ってじゃなくて打って勝つスカイツリーじゃなく図で描く大阪もうやってラップをやがれば自然に上がるお前が言ってるマザーファッカーでもステージ上言うあのラッパー彼よりもかっけえ男になるためラップをやってるぜよお前と白木を削った大阪今ここ東京最前線大阪でまずはやって俺たちみんなで遊んでロイより小国地よりも高度ボンドこの場所余裕で6本つまりはこの場で独走俺ならまずはこいつはヘポクソ貧乏でもさ暮らしは極上大阪レペゼン裏には独走オッケーこいつロックオンしただけで多分的から外れるぜえいよグロムは OSK 今日も予選の全員しょってるぜ俺しかいねえしネオジレ取ってリガライズ取って今日も残ってんの俺だけだろ早くお前ら俺のヤバさに気づけお前らマジでやつも全員納得してないやろ俺もお前らのこと商用な言葉しない当たり前俺はさそこじゃない俺の友達いつでも横並びあい俺はショウじゃなくてそいつら軍と全員で戦ってやるからよ当たり前お前を愛してるその上に自分を愛レップだよオッケーわかる友達は横にいるけどライバルってやったら目の前にいんだよそれをやってんだだからこそ自分で真正面からさラッパーっていうことが大事さ最近流行っている言葉チーム友達わかるでも違うフロムは決め石チームは仲間終了
それでは判定に移りたいと思います。先攻煩悩、後攻亮、勝者亮になります。今日俺ぶちかましと思う人どれぐらいおるんすか。俺はいつもはやっぱり負けた人の応援隊長になるとか言ってるんですけど、もう亮君だけはライバルすぎてマジで悔しいんですよ。だから亮君勝つの信じてるけど、今日は応援隊長じゃなくてライバルとしてしっかり背中を追うんで、みんな見といてください。ありがとうございます。ピースよー。46 vs シャミス、出てきてください。こちらもビートが選択制になります。まずは DJ クレハお願いします。ナイス DJ。 続いては DJ チャカお願いします。これを踏まえて先攻後攻じゃんけんお願いします。先攻シャミスビートどっちだ。クレハ君お願いします。1本目 DJ クレハお願いします。それでは準決勝第2試合目、先攻シャミス、後攻46、8小節3本勝負、レディーファイト。できないから俺もリズムに乗ってスキル見せるだけの話、割り込んで選ぶのもいいかもしれないけど、フローが上手い相手の前でこんなビート選ばなきゃ逆も面白くないのに、そう思ってるから俺もリズム刻みながらここまでいけるのかの話、昔ライブだけとか言われてた男、サイファーの夜を越してスキル磨いたからこの場所に立った。よく言ってないけど俺も言うてあんまラッパー、バカバカバカいい感じに乗せていきなさいな、まずはさ彼らに向かって俺だってしてやるのがチェキ、いやまずは隣にいるこいつは可愛いまるでベビー、バトルが始まる準備ができているか全員に聞く、 Are you ready? ローがめっちゃ楽しいな、だったらば目の前バッグを勝負していこうか、話したなシャミスめっちゃ可愛い後輩かもしれないけど、ここで当たるとは思わなかったけど100年でバトル楽しんでいこうぜ。俺もいろんな人と当たってていろんなことをやらかしたりしてるけど、今のステージの上でかましたけバトル出るのが怖い人があったけど、今日もベスト4まだかましい、あんたと向かい合って真っ向勝負俺もするだけ、ちょっとちょっと待ってみ、ブラジリアンのビーツはビルジリアン乗ったら降りるからもうそういうことわかる、このビーツはグリーンピースだし、yeah、リスペクトする街のやつら東海生まれだぜ、あんたに容赦しないぜ俺も誇り持つ東海さ、ブラジリアンとかそういうレベル見出していくのはまず大事かもしれない、いいけれども気にしない、まず未来見えてるから興味ならないよ、もともとヒップホップ US から渡ってきた音楽だぜ、どんなビートでもかますのがラッパーだぜ、そいつは関係ねえようなお話、王座なりなラップ興味なし、俺のライブでドンキマリアや、プロ and rap あげてゆことができるかどうか、この場所楽しい、ドンキマリじゃなくて死なくてここまでいけるか、俺が競ってる求めた美学はそこじゃないから、別にヒップホップに食らったやつら他の音楽食らったやつら、一つの現場で一つの夜を暮らせば全員友達になるさ、そういうもんだろ、食らった音楽はそれぞれある、別に俺もヒップホップだけに食らったわけじゃねえ、やりたいものを見つけ、やりたくないこともとなす、好きなことをやるために好きじゃないことを好きにやるのが俺だ、マイクロフォンを握ってクラブの中でミラーボールの下で踊って、 DJ タイム中も踊ってバーカン行って酒を飲んで、またもや酔いつぶれてゲロ吐いて友達のバーカンにかぶっかけて、でもそれでも仲間って言ってくれるやつらと今一緒にいんだよ、いろいろあるよなお前もな、だけどもまだまだ甘いかもしれねえ、川崎の怖さ教えてやるよ、ナチュラルなとこだねえだろお前、危ないような現状かも、だけどお前はまだまだ上に行けるよ。終了。それでは判定に移りたいと思います。先攻シャミス、後攻46、勝者46になります。
ありがとうございました。ちょっと2本目ぐらいでやばこれって思っちゃったっす。いやでも最後まで僕も楽しくできたし、お客さんも楽しんでくれたら嬉しいです。今日 CD1 枚1000円で持ってきてて、それとステッカー500円で売ってるので、よかったら声かけてください。ありがとうございました。イエーイ。もう決勝戦までやってきました。それでは呼び込みます。りょう VS46 出てきてください。はい、それではこの試合も選択制となります。次にビート DJ チャーカーお願いします。続いて DJ クレハお願いします。ナイス DJ。 これを踏まえて先攻方向じゃんけんお願いします。方向で山田君、それでは本日の優勝者決める準備できてますか。足りない足りない。本日の優勝者決める準備できてますか。ビート1本目でごめんなさい。危なごめんなさいごめんなさい。やったごめん。それでは行きましょう。先攻46後攻両8小節3ターン、レディーファイト。がテンパっちまうぐらいこの場所熱くなってるよな。俺も戦国この場所決勝立つの初めてだ。だからここぶちかまさなきゃいけねえんだ。お前のバイブ性それも全て分かってる。だからここ真っ向勝負絶対にさせないぜリベンジマッチ。だからこの場所のバトルいつは一世一代。この一回のバトルに人生全てをかけてるラッパーのアンバーパーソンダメんじゃねえぞ。お前ら始める準備はいいか。相手が相手だ本気だそうか。俺はやる気なら万端、前よりヤバめなラブかましてる。お前の優勝妨げるで今日の俺なら語られるだけさ。いやワンバース、一個一個のバトルに本気出してるって言ったくせに今本気出すのかよ。マジでそれは遅えぜ。俺だからじゃねえ、全員に対して俺も本気でやってんだよ。1回戦2回戦3回戦4回戦決勝まで続いていくこの道のり当たり前だろ。誰にも止められねえ、関西人には取らせねえ、横浜に立った俺だって。俺は昔正社員さんに柔道着で出たら戦国本戦で言われたんだよ。断って実力一本で来たやつが本気じゃねえわけがねえだろが。それを言いてんだよ。どんだけ断られてどんだけやめろって言われてやってきた結果ってやつがここに出るんだよ。それが分かってなかったらおめえはねえぞ。しかもアンダーグラウンドはいろんなところから上がってきてる。一般エントリーあんたも確かにかっこいいかもしれねえ。俺はシュータ戦とのバトルがずっと残り続けてる。それを塗り替えにここに来てんだよ。わかるかその意味が。お前だっていろんな苦悩を背負ってる。俺だっていろんな苦悩を背負ってる。レペゼンミー、まずは後ろから背負ってく。時代変えんのは俺だ、わかっとけ。オッケー、お前時代変えるチャンス何回もあったのに手戻りしてるラッパに勝てるわけせるわけねえだろ。オッケー、お前ボディ演奏乗り方だけでは勝てねえぞ。言葉の本気の力それがいるから伝えてくだけだぜ。俺はマジの IFK 頼む、今日だけ俺を愛してくれ。終了。それでは判定に移ります。先攻46、後攻亮、優勝は亮。そしたらちょっと準優勝者の自分からまず一言ありがとうございました。本当に
なんか本当に戦国イベント、この景色、決勝まで来てこの景色見れるの初めてっていうか、久々っていうか、すごい嬉しいなって思ってます。なんか本当にここ最近バトルめっちゃ調子悪いっていうか、なんかあんまりなんか気入ってないなって思って、ちょっとバトル級しようと思ってたんですけど、今回ちょっと正社員さんにお声掛けいただいて、いざ出てみたらちょっとここまで上がってこれちゃったんで、もうちょっとやっちゃおうかな。俺のことまだまだ見たいよって人どんだけいんの。じゃあついでにこの場所クラブまだまだ楽しめるってやつどんだけいんの。ありがとうございました、46でした。今日ぶちかました、46に大きな拍手をお願いします。じゃあチャンピオンの46、ちょっとマイクに言っていただいて、優勝したからにはやっぱし足りないよね、ラスト最後、りょうくんのウィニングラップ見たい人どれだけいますか。 DJ お願いします。イエイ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 、OK。 まずはありがとうっていう言葉を真っ先に伝えて、いろんなやつら予選で戦ったやつら、これから大阪のマイメイヤー、いろんな各地各所のライバル、マジでありがとうな。お前たちの気持ちは全部横浜に持っていくから、こういうところはちゃんとお前ら見ていてくれよな。俺は伝えてえ言葉ってやつがいろいろあんだ、その中でこの人生の切り札、お前たちも無償で受け取ってくれ。俺からだ、薬はもちろんいらねえんだ、楽しんで遊んでいく準備ができてんか、やることはいっぱいあんだね。さっき言ったことは本物のバスだ、それをお前らちゃんと聞いてくれ。よ、だからこそ今日優勝できて最強、レップさせてくれよ、ここ全員の代表。いやー、今日優勝したように一番でかい声援の拍手お願いします。こちら賞金の3万円と本戦出場権になります。